今期アニメ8作品目の放送延期が発表されました。最終回まであと2話でもどうにもならなかったようです。メガトン級武蔵シーズン2、本日2月17日に公式から放送延期の発表がありました。昨年末より感染が急拡大していた中国の新型コロナウイルスの影響による映像制作の遅延を回復し、かつこれまでの本編クオリティを維持すべくスタッフ一同尽力してまいりましたが、制作スケジュールの回復に至らず第27話以降の放送を延期させていただきます。かつこれまでの本編クオリティを維持すべくスタッフ一同尽力してまいりましたが、2週間もらえたらなんとかラスト2話まで完走できると思います。できるかな、多分できると思うけど念のために予定にしておこう。楽しみにしていた視聴者や関係者にはご迷惑をおかけしますが、なんとか頑張るので応援よろしくお願いいたします。発表されるものに海外を名指しする作品としない作品があるのは面白いですね。残りあと2話というところで延期するなんて、よほど国内ではどうにもならないんでしょう。最終話まで駆け抜けてしまえば楽になれるというのにもかかわらず、放送延期作品数2桁まであと2作品になりました。日に日に延期される数が増えているのが悲しいです。それではまた気になったことがあれば動画にしていこうかと思います。バイバイ。